はい、MC おつぼです。よろしくお願いします。今回のツイッタートレンドは缶詰で参ります。狭間寛平、東海道新幹線に缶詰。やっと三島駅を折り返しの新幹線に乗れました。何時に大阪に着くかなというこちらの記事を読みます。お笑いタレントの狭間寛平が東海道新幹線に缶詰になっている様子を自身のツイッターで報告している。前日に新型コロナウイルスの2回目ワクチン接種を受けた寛平は午後11時過ぎに今日の夕方の新幹線に乗って東京に向かってたら三島の駅で止まったまま折り返し新大阪に戻るやて今乗って5時間あへあへあへうひはと投稿したあへあへあへうひはっていいですね。ただそうですよね、大雨の影響ですよねこれは。ただ静岡ですよね、三島。静岡まで来たけど、また大阪に戻るっていうことですね。はい。さらに、朝までに新大阪駅に着くかな。車内アナウンス何も言いわへん。三島の近くに止まったままと報告した。もうなんかわからんっていうことですね。大雨で実際線路がどうなってるかわからんけん、止まってたみたいなことがありましたのでね。誰もわかんない状態でね。確かにこれで突っ込んで、もしも大きな事故になったらね、そっちの方が大変ですもんね。そして、やっと三島駅を折り返しの新幹線に乗れました。各駅停車やから何時に新大阪に着くかな。駅のホームに1時間立たされても、おとなしく電車を待っているお客さん、素晴らしい、と記した。そうですよね。てかもう心配ですよね。多分情報とかね、スマホとか携帯とかでね、情報は得てるとは思うんですけど、ね、これしないと帰れないとかね、皆さんのその都合とかもありますからね。ただ夜だからこそあと帰るだけなのでね、それはまだ良かったかなとは思いますよね。なんかそうじゃない時のね、仕事とか学生とかがたくさんいるような時間帯やったら大変ですよね。でも夕方から出発してたって言われてたのでね。で、夜にずっと待たされてたっていうことなんですけどね。いつぐらいから動いてないんですかね。本当に大変ですよね。はい。寛平に対しては、寛平先輩なら大阪まで走れますというリプライが飛んだが死んでまうと返信している。さすがですね。これはさすがなあれです。寛平先輩なら大阪まで走れますってね。確かに走っていきそうですけどね。はい。死んでまうっていいですね。はい。東海道新幹線は大雨の影響で線路の安全確認ができないため、東京駅と新大阪駅の間の上下線で運転見合わせが続いていたというこちらの記事になります。ね、本当に大雨が大変でしたからね。これからもまだまだ雨って続くので、土砂崩れとかがとても大変って言ってますよね。どこですっけ？熱海かどっかでも土砂崩れがありましたよね。なんかそういうのが原因なんでしょうね。きっとそういう何か雨の原因で、線路が塞がってるんじゃないかとかね。本当になんか毎年雨の被害ってあるなっていう印象ですけどね。ただここでね、すごい怒る人もたくさんいると思うんですけど、こうやってね、寛平さんのように、あへあへあへうひはとかね、なんかそういうことを書き込めるっていうのはね、やっぱ心が広いのか、そのストレスの耐性がすごくあるのかね、素晴らしいですよね。そういう、笑って過ごせるような、返せるような、大人になりたいなっては思いますよね。はい。今回のツイッタートレンドは缶詰で参りました。本日のトレンドはいかがだったでしょうか？話のネタや勉強になりましたか？ぜひチャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いいたします。グラディオチャンネルは新しい価値観に触れることが人々の心を豊かにするという理念でいろいろな番組を配信していきます。今後ともぜひご視聴ください。MC はおつぼでお送りいたしました。ご視聴いただきありがとうございます。それでは。